ジェクト。テニスの悩みの 90% 以上はテニスプレーヤーが知っておくべき体の仕組みと動かし方を学ぶと解決する、インストラクターのアンジー村上です。今回のテーマはボールの後ろに回り込んで打てない。ボールの後ろに回り込んでからスクエアスタンスでフォアハンドストロークを打つと指導されることがあります。このように円弧を描くようにボールに近づくようにイメージされることでしょう。これはゆっくりとしたボールでは実現可能ですが、サイドに振られた時や相手のボールが速い場合には有効ではありません。ボールに追いつくために速く走れば走るほど円弧を描くように走ることができません。スピード速く走る車が急に曲がれないのと同じことです。つまりボールの後ろに入ってからスクエアスタンスに一歩前に踏み込みながら打つのは現実的でないのです。そこでこのような打球法が有効であり実践的でもあるのです。円弧を描くようにボールに近づくのではなく、直線的に最短距離でボールに追いつくべきなのです。そうすることで効率の良いテニスが可能となるのです。今回はボールに追いつくときに円弧を描かずに直線的に走ることで可能となるショットのバリエーションを紹介しました。より広いコートカバーができるようスクエアスタンスだけではなくオープンスタンスやショートターンを使った打ち方をぜひマスターしてください。バックハンドストロークも同様、円弧ではなく直線的にボールに追いつきましょう。テニスは決して難しいスポーツではありません。テニスを簡単にするのもまずは体の仕組みを覚えることからです。テニスの体の使い方が分かればあなたのテニスが変わります。具体的な指導を受けたい方や、この他のテニスの体の使い方について興味のある方に、テニスコートでの個別レッスンを行っております。詳細はお気軽にお問い合わせください。今後もレッスン映像を公開していく予定です。最新映像を見逃さないようチャンネル登録をお勧めします。テニスレッスンプロジェクト、これからもよろしくお願いします。それではまたお会いする日まで。